来た来た来た、どう重い？おお、距離重い。おついてなかった。おお、これでこれいいサイズ、これいいサイズ。10キロ来た。これさ、10キロあんまり立てないよ、この角度。10キロか。うわこれ辛いぞ、ここから。荒く荒く、マジこれ上がるっすか、最初に上がります。荒くか。うわこれ辛っ、この。うわうわ、変わる？変わらんでいい？大丈夫？あ、ちょっと開けるようになったな。途中タバコ休憩入れる？はい、くれ。10キロ行ってますか？ブリ10キロ。でも負けるようになってきた。うわ、来た来た。ちょっとこれはどっちを取ればいいの、これは。上から取りたいですね。上から取っていいですか？ちょっと2人こっち向いて。余裕ない。頑張って。これ2人ともダブルヒット、ダブルヒット、ダブルヒット中。先端の人もかけてよ。ビーバーやん。あと何メートルぐらい、ヨライさん。あ、分かんない、分かんない。あと80メーターぐらいでしょ。80メーター？80メーターだいぶあるね。ほとんど巻いてないもん俺。さあどっちだ、どっちだ、どっちが上がるか。先に畑君の方が意外に速いかもしれん。結構負けてる。じゃあ畑君も来た、畑君来た。じゃあまあいつもサイズ、いつもサイズ、お手頃サイズ、お手頃サイズ、畑君お手頃サイズ、お手頃サイズゲット。あちこちでかかっております。まだ、はい、あたくん、おめえ、おめでとう。まるまる、お手頃サイズ、初ぶりかな。ぶり、はい、人生初ぶり、初ぶり、 おめでとう。やったー。うぇい。一方その頃こっちはまだ上がってない。まだね、負けないの。まだ、まだ上がってこんね。まだまだと思う。まだ全然やん。10キロじゃないですか。10キロ来たか、念願の10キロ。あとどからっからや。ここ休憩入れる、入れたいぐらいある。まだまだティータイム、ティータイム入れる。いやもう来そうじゃない。あ、見てきた見てきた、見てきた。でかい、でかい。どこどこどこ、見えへんよ。船長来ました。船長、船長、おー、負けて。船長来ました。船長、助けて。でかいんじゃないこれ。でかいと思うけどな。でかいよ多分。マグロがいいな、マグロ。船長助けて。でかいでかいでかい。ちょっと口の横かかっとんね。おー、重そうやね。でかいでかい。うわでかい。いいかい。でかいでかいでかい。うおー、でかい。うわ、でかい。これ、行きました？10キロ。微妙。うわ、でかい。でかい。パンパンや。10キロあるやろ、これ。あら、マジか。でかい。パンパンや。すげえ。まんまるしといよ。これがさっき釣ったやつ、2個分ぐらい。いましたね、まんまるや。あー、やった。ちょうど10秒ですか。測りあります？はい、あります。うわー、なんか船長すげー。俺や俺やってた。あらか、見せてみて。でっかでっか。いや、もうね、持ち上げね、突き出して。あー、でかでかでか。いいね、いいね、いいね。まるまるした。お腹がやばい、それ。すげー、内向がやばい、それ。おめでとう。あー、10キロ。あ、測っていいっすか。お、さあ、何キロだ。さあ、何キロだ。さあ、何キロだ。あるかな、あるかな。すごかったもん、あのマグロを彷彿とさせる。ピーン。あ、おお、見せてください。ちょっと待ってください。おお、わあ、わあ、どれ。10ある。 9.2 から 10、 ジャスト10ぐらいのやつか。10ないかな。11。
ジャスト10にしましょう。10キロ成功、はい、やったー。っあと帰ったからでしょ。でも帰ったら軽くなるでしょ。今から血抜きますからね。おいしょ、成長、10キロチャレンジは成功ですね。成功やろ。リベンジ達成ですね。リベンジ達成。20キロチャレンジ。15キロ。でも本当ブイーン。最初のね、初速がすごいね。ね、俺もう絶対一生あのままで切れると思う。なんとか最後まで。オッケー。旗も釣ったんだっけ。はい。いや旗釣れてたかなんかもう記憶になかった。俺も釣ってたんですよ。俺も必死でなんか隣でやってんなぐらいだった。ゆっくりやったらそんな疲れないね。ゆっくり時間かけてですね。右手で休憩して、はい、回して休憩してやったら、いやでもさ、昭和からかけたのあんくらいの雰囲気だったもん。フィーン一緒やった、あの昭和。ただ竿が違うけどどうやろ。で釣ってみて思うのは、昨日のやつ8キロぐらい昨日のよりこっちがすごかった。いや楽しかった。楽しかったけど疲れた。休憩しましょう。休憩しましょう。いや、これはでかくないやろ。でかくない。いつもサイズ食べ頃、食べ頃サイズ、食べ頃サイズ。 OK、 おい、ありがとうございます。おい、デカルサイズ。釣れてる。あ、釣れてた、ボールで。ほら、ほんとだ。何か、お手頃サイズ。でも結構お手頃でも重いんだよねこれ。はい、ボールでもう食ってた。ラッカ。元も食わないなと思って。割ってみたら味は変わんない。わあ、わか。でかい？お手頃っぽいな。お手頃か。これなかなか上がってこない。もうちょっとでしょそれ。あとちょっと。手鍵ない手鍵。また新しい巻き方。お、新しい巻き方だ。はいはい。はい、いらっしゃいませ。はい、いらっしゃいませ。はい、はい、もう珍しくな。こんくらいの位置にいる魚がかっこいいっすよね。ギラギラギラって。こう見える瞬間が一番かっこいい。もうかっこよくない。もうちょっと下の方がかっこいい。ギラギラギラって。一番ちっちゃいじゃないとこ今日。あ、マジでちっちゃ。ちっちゃ。そして色薄っ。色薄っ。薄っ。どうですか色薄っつった感想は。誰が髪の毛薄いじゃん。大量じゃないですか。ブリ祭りですよ。これ以外にも今クーラーに入ってますよね。これ以外にも何本かおらっしゃりますね。ブリ祭りや。そしてみんなかかってる。まだまだ、ね、かかってるし、かかってる。みんな、あ、向こうもかかってるんだ。みんな一頭一頭一匹釣れてるや。あとはもうでかいのが来るかどうかの運次第よ。もうなんかちょっと負けるなと思ったら無もう。よいしょ。イエーイ。どうだ、どうだ。キム、おえ。おえ。色薄くないっすかそれ。色薄っ。なんで俺が釣ると色が薄いの。キム、色薄いやつを選んで釣るよろ。誰が薄い仲間や。キムが釣ると薄い説。はた、おえ。おえ。キム、おえ。おえ。はい、来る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 。来た。あ、あ、来た来た来た。もうやっぱ一頭一頭一匹これちっちゃい。あ、いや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 、これは来てるぞ。これはでかい。負けるんじゃない。いや負けない負けない負けない、シュガー負けない。いや負けない負けない。ほら、おお、これでかい。まあまあいいね。おお、一頭一匹だもう。そして電話、そして電話も鳴るって。マジ一頭一匹や。これまだ負けない。あ、
吐き出した。いや負けだ、リール動かないもん。うわあらかあらか、でかい、でかいんじゃないか、でかいでかい、絶対でかい。まあここからゆっくりゆっくり上げていくしかないね。上げるしかない。いやーこれやってほしいですね、みんなに。うん。あ、一人1000円で。あ、来た来た、畑くんが来た。よし。なんでなんそんな嫌そうな顔したと。来てしまった。あ、よかった。あ、でかいでかい。でかいでかいでかい。あ、あ、絡まってる絡まってる。はい。これも微妙微妙。微妙あるかないか。おお、マジか。うわ、さっきよりでかい。でかい。さっきよりでかいじゃん。あっぱい。え、抜けた。抜けた。引っこ抜いた。アタ君の引っこ抜けた。うわ、でもやっぱサイズが まるで違うね。太さが違う。分厚さが。これはもう誰がどう見ても10キロではないです。誰がどう見ても10キロでは。なあ、じゃあじゃあまだだ、まだ諦めちゃいけない。ギリいけるか。さあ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 、どうだ。あ、いってないやっぱ。わあ、いや、また11キロと微妙なとこでしょ。一緒、11キロと9キロ行ったり来たりしてるから。あ、ほんとだ。あ、あざます。10ありなし。ありなし。10ありなし。ジャスト10ぐらいこれはでも誰がどう見ても10キロを釣らないといけないから。ーノーカウント。ノーカウント。うわ、うい、あらか、やっぱ太かですね。うい、はい、うお、いけ、よし、オッケー。もうね、一頭一匹釣れるからね、疲れた。腕パンパンですよ、これ。もう俺3か4釣ってるよね。はい、3か4釣ってる。俺も2匹、3匹キムも4ぐらい釣ってる。もう一頭一匹釣れるから。はい、疲れた。なんかあと、そしてブリのありがたみがなんかなくなってきてる。ヒラマサトップ、どっちもこの間はちょっとダメやったですもんね。ヒラマサトップ。おお、いい動き。なくなったんすかね。おお、すげえすげえすげえ。キモン投げて。この辺逃げてる。どこだ、3番。お、真正面真正面。この辺逃げてる。左左左左左左左。あー、出た。ほらほら、こここう、ほらほらほら、早く早く早く、ほらほらほら。あー、完璧じゃん完璧じゃん。テロテロテロ、でかいって。出番か。なんで？ガブラのど真ん中に落ちたけどね。旗のやつも。三番、生三番も多いよ。ああでも。ああもう目の前や目の前や。もう目の前ばい。もうもう目の前。もう目の前。目の前目の前。目の前目の前。目の前や。食ってない。なんでそこ目の前や。目の前よ。あ、食いました。頑張ってください。モグロ入り。うわ、でかい。わあ、元気。やばやば、ちっちゃい。すげえ、トップ出た。タモお願いします。生サンマ。生サンマ。生サンマには勝てない。かわいい。え、これかわいいサイズですか。かわいい。かわいいサイズか。もう、運やろあれは。だってさ、あのさ、バチャバチャ鳴りを真上を3回ぐらい通して。ようやくやもんね。生さんまこっち行けるけ、こっちこう行けよ。生さんまに負けた。10メーター前。もうまずすぐ、もう目の前やん。すぐそこやったもん。面白かった面白かった。負けた。今日はこれで終わりかな。かな。5、7匹かな今日は。うわー、やばっ。やばっ。あれおかしいやろ。
なんか逆に気持ち悪いっすね。あ、俺のタイだ。かわいい、俺が釣ったやつだ。28匹。おー、28匹、あと2匹でさ。あ、いっ9.6 9.6 9.6 9.6 岩井さんのが 9.6 おい刻むね。おい、でもう一個疑惑の疑惑のもう一個 9.8 おい 9.7 素晴らしい。ずれたてやったら10キロあったでしょ。10キロありました。血抜いとけですね。しっくりこないね。悔しい、悔しいね。ハイランボー、ハイランボー、ハイランボー、これどっか郵送できないかな。結構休憩ばっかしてたと思ったのに、はい、だいぶ釣ってますねこれ。休憩ばっかしてたと思ったけど結構釣ってるね。じゃあそういうことで、はい、すげえこれ。ありがとうございました。ありがとうございました。こちらこそ。また次は20キロ目指して、あとキャスティングで、トップで、トップで釣ってないか。お世話になりました。ありがとうございます。動画視聴ありがとうございました。次のおすすめ動画はこちらになっております。今携帯スマホでもクリックすると見れますよ、はい、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。